口感を探せ in 電車の中。実はですね、サマチューブ、はい、エアドロップ地下にあったことがありまして、エアドロップ地下って知ってる？知らないんだよね。あ、そうなの？なんか大衆のいる中で、うん、iPhone を使ってるエアドロップがあるじゃないですか、うん、それでなんか知らない人がいろんな人に変な画像を送る、卑猥な画像を送る、そうがエアドロップ地下、本当に卑猥な画像、サマちゃん、そうなんだ。その場でちょっと顔上げて探すか迷ったの、うん、どの人かなって。でも今上げたらなんかその犯人が、そうだわ、国葬 M じゃん。うわ悔しいな、それ。そう、悔しいでしょ。初めて知った、そんな痴漢。エアドロップ痴漢は悪いことなので絶対に真似しなくてほしいんですけど、はい、うん、エアドロップ痴漢にみんながあったとしても、この耐える力、そちらを本日は身につけていただきたいと思いまして、この企画を実施していきたいと思います。耐える力っていうことは結構きつめの画像が来るってことですか？普通よね。普通の、さすがに私たちはそういうところまで下がっちゃいけないからね。ひだちょっと選び直さなきゃいけない。やべえ。じゃあ事前に今みんなに画像を選んでもらったので、はい、人狼のアプリを使ってやっていきます。はい、でルールは簡単、はい。人狼のアプリで人狼になった人が犯人ってわけですね。送った人ってことですね。そうそうそう。で騎士が出た人は警察官っていうことになります。うん、はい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 、うん、はい。警察官で警察官は守る。画像を送ってそれで守れる。ああ、その一人だけは送って送られた人は騎士に守られてるみたいな感じになる。はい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 、分かった分かった分かった。何の画像だ。騎士が犯人から送られてきてピーポー君が来なかった場合は、うん、あのショックでこの電車を降りていただきます。ショックして、ね、そう人狼辛い思いをしたなっていうトラウマを抱えて降りろって。そういうことね。意味は嫌だな、電車で嫌な思いしてる。俺もちゃんと嫌な思いしてるからね。痴漢、リアル痴漢だもんね。俺リアル痴漢されたことあるから。男にリアル痴漢だもんね。動画にしてたもんね。まいたまたまチューブ。犯行のターン1分で、みんな携帯いじっててください。はいはい、はい、じゃあで1分の間に警察官と犯人の方は送ってください画像、うん、はいはい、よーいスタート。壊さないでくれ。頭がボギーやま、早朝だよそれ。そうだよ。めちゃくちゃ無難なとこ来てるねこれ。いやそう、ね、じゃあシンキングタイムいきますよ。じゃあ今から3分間用意開始。え誰よ。誰。自然。多分あれで広いかなと思うのよ。広いかと思う。だって朝早くみんな撮ったりして、もう無難な写真すぎてさ。そうだね、うんうんうん、すごい選んでるのがさ、うん、微妙すぎるよね。微妙す、うん、微妙す。いやこの微妙す、ね、1個いいですけど、はい、あのピーポー君が送られてきた。お、たまちゃんが、うん、あ、じゃあたまちゃんはせいや、でも人狼も怒られる可能性があるもんな。そうだね、確かに確かに確かに、分かんない、そうだわ。ちばんちゃん、くまかきょんちゃんだと思う。俺もね、くまか、うん、あとは分かんない、さすがに。いや、くまさんありそうだもん。いやいやいや、くまさんありそう、それ微妙なところ。いや、俺マジでああいう、そういう微妙な画像はやらない、これ、うん、信じて。で、ばんちゃん、きょんちゃんだと思う理由が自然が好きじゃん。だからあー、確かにね。それでキーワー的に発想をレッスンしたかな。ほぼ山登んない人だよ。いやだから、いやそうだね、自分で撮った写真ではまずない。いやちょっと後藤さんが結構ね、誰が怪しい、彼が怪しい言い過ぎよ、ちょっと。ああ確かに。でもさ、富士山って一番最初に言ったの。あれ富士山、一番最初にゆうちゃんが富士山って言ったんだよ。お、誰の。お、写真見るときに富士山って一番最初に言ったの。でかいの言ったらさ、富士山って思ってたら、お前ら待ってくれよ。それは、それちょっと、なんでそんな正確に場所行ったの。山の上とか見に行ってる。待ってくれ。あ、やったな。待ってよ。いや確かにゴッちゃん結構攻めるよね。すごい攻めてるよ。確かに今日結構輝いてる、ね、今日調子いいらしい。調子いいかどうか分かんない。ちょっと待って、私は違う。本当に本当に人間、本当に人間だ。人狼じゃないよ。犯人じゃないってことね。というわけでタイムアップになりました。じゃあせーの、犯人はお前だ。
そうだよね。やっぱそうだよね。そうだろこれ。いやそうだよね。さすがにちょっとね。怪しい。お前だ。すいません。仕事しすぎだよちょっと。ええどっちどっち。うち犯人じゃないよ。犯人じゃない。犯人じゃない。犯人じゃないの。犯人じゃないよ。やばすぎ。え何だって。だってそっち側もだって誰か分かんないでしょ。分かんない。むずいっていうか俺何もしてないんだけど。いきます。30秒、用意、スタート。暇ですよ。私たちは死んでますんで、お待ち時間ないのカットされる。何もやることがないんですけど、ね。最初から何もなかったですね。はい、僕なんか座ってて立って終わりましたね。これあ、時間が来ましたね。犯人から画像を送られた人は退出してください。ショック受けたのゆいちゃん、なんだ。じゃあ送られてきた画像ですね。こちらです。え違うの送られてきた。違うやつなんだ。え違うやつ、わかんない。では今から3分間会議開始。この写真は今度ちょっと待って待って、ちょっと待って、それはおかしい。俺のこの写真はいや、知らない。俺は持ってなきゃいけない。まずだってこの写真俺ら絶対違う。一番最初ピーポくん来たん。いやでもそれはさ、だってピーポくん送る側もそうだから、俺にもピーポくん来たよ。いや待って待って、ちょっと難しい。マジでわかんない。いやあのね、一番いいのにないので、あの説得性がなさすぎるから、うん、いや待って、信じてほしい。いや俺は待って待って待って、俺はさすがにわかんないよ。でも普通のセンスだったら俺らがあの写真は持ってないよ。いやないよ、絶対ないよ。今ピーポくん来た人いるの。今ピーポくん、今ピーポくん来た。違う、だからそっちだったら。え待って待って待って、ピーポくん来たの。ピーポくん来た。えたまちゃん、ええわかんない。あ、そっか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 。え、じゃあ警察官いないかもしれない。え、今の写真は本当にわかんない。今の写真、え、ちょっと待って、でも待って、あと1分30秒。いや、まあ、だって今の写真はここだったとしたらめっちゃその、なんていうか裏を描いてる。そう、絶対そう。でも裏を描くとし、でもそこまで考えてあの時画像選んでないんだよ。いや、そうじゃない。え、ちょっといや、待って待って、ちょっと誰、ちょっと本当に、いや、これむずいわ、マジで難しいよ。いや、こう、いや、ちょっと待って、信じて。待って、この写真の中にさ、顔写ってない。あ、顔写ってるかもしれない。探偵だ。なんかその、探り方、ちょっと待って。でも、いや写ってない。だって、撮んないよ、俺ら、この写真。絶対撮んない。15秒前。え、ちょっと待って、難しい。いや、ちょっと、撮んない。いや、もう、わかんない、ちょっと、どうしよう。ねえ、待って、でも。ちょっと、でもこれ裏を描いてる気がする。終了。やばい、難しい。ここで釣らないと負けだよ。犯人はお前だ。いや、そうでしょ。たまちゃんだね。これはごめん、そうだよ、たまちゃん。さあ、じゃあこっちに来て。ショックで降りてしまったたまこ。あなたは犯人ですか。犯人ではありません。いや、思ってたまちゃんなんか多分ちゃんとロールケーキ真ん中で撮るもん。あーと思った俺は。なるほどね。多分ね、前に誕生日パーティーをした時になんかこれならあるよみたいなので送ったやつだった。いやー、だってこの写真はね、まあ、ね、家族で山登りした時の写真だ。やばいって。ちなみに私が警察でした。あー、やばかった。やばいじゃん。やばいじゃん。結構警察の動きも大事なんだね。だって警察は分かんないもんね、誰が守ってるかね。うわー、また次回やろう。次回だね。ということで、皆さん、はい、とても
見破るのは難しいので、はい、とにかく反応を示さないということが一番だと思います。確かに、はいはい、本当にすごい教育動画ですやらないようにしましょう、はい、みんなの動画も上がってます、チェックしてください、はい、それではバイバーイ、バイバーイ。